海上自衛隊は今、最新鋭の最上型 FFM を次々と収益させており、これは、村雨型に次ぐハイペースの建造で、普通であれば、かなりの戦力アップに思えます。ところが現実はその逆で、護衛艦が足りない、という声は、むしろ年々強くなっています。この動画では、海上自衛隊の艦艇について、2000年から現在までの保有数の変化を、艦種ごとに徹底的に分解し、海上自衛隊の時代の変化や、求められる能力などを踏まえ、未だに護衛艦が足りないと言われ続ける原因を解説していきます。まず最初に2000年当時の海上自衛隊の状況を振り返ると、冷戦後の安定した国際環境の中で、今と比べれば多少は比較的余裕のある艦隊運用が可能でした。護衛艦隊は、DDH、DDG、DD、DE、PG ミサイル艇といった複数の艦種で構成され、その総数は53隻でした。老朽化が進んでいた艦も多かったものの、当時の任務量や周辺国の海軍力を考えると、戦力バランスは一定の水準を保っていたと言えます。しかし2020年代に入ると、状況は大きく変わりました。中国海軍は空母打撃群や大型駆逐艦を次々と収益させ、ロシア艦艇の活動も活発化しています。北朝鮮のミサイル発射は常態化し、日本周辺の海域では常時監視が欠かせない状況になりました。こうした環境変化に対応するため、海上自衛隊は艦艇の更新と増強を急速に進めています。2026年時点の艦艇数は59隻となり、2000年と比べて6隻増加しています。特に最上型 FFM の収益が大きく影響しており、2022年以降に急速に数を伸ばしました。また、哨戒任務を専門に担う新型哨戒艦の導入も始まり、護衛艦の負担軽減を図る体制が整いつつあります。一方で、艦種構成の変化も見逃せません。2000年には12隻あった DE 小型護衛艦は、現在では6隻に半減しています。また、DDG ミサイル搭載護衛艦は9隻から8隻へと微減し、DD 汎用護衛艦も老朽艦の退役と新増艦の収益が進む中で、数は大きく増えていません。つまり、総数は増えているものの、任務の増大に対して戦力が十分に追いついているとは言えない状況です。続いて各艦種ごとにその増減を詳しく見ていきましょう。2000年当時、海上自衛隊の DDG は、立ち風型、旗風型、混合型の3系列で構成され、合計9隻が運用されていました。特に混合型は日本初のイージス艦として収益しており、当時のアジア地域では突出した防空能力を持つ艦でした。一方で、立ち風型や旗風型は1970から1980年代に建造された艦であり、老朽化が進んでいたことも事実です。現在の DDG は、すべてがイージス艦であり、混合型4隻、アタゴ型2隻、マヤ型2隻の計8隻体制で、数だけを見ると2000年の9隻から1隻減少していますが、能力は大幅に向上しています。現在保有するイージス艦は、その全てが BMD 弾道ミサイル防衛能力を付加する改修を受けており、特にマヤ型は共同光線能力 CEC に対応しており、米軍とのデータリンクを通じて、より広域での防空、ミサイル迎撃が可能になっています。ただし、能力向上が進んだ一方で、任務量は2000年とは比較にならないほど増えています。中国海軍の艦艇は日本周辺での活動を常態化させ、ロシア艦艇の動きも活発です。北朝鮮のミサイル発射は年間を通して繰り返され、BMD 任務は常時稼働が求められる状況です。結果として、DDG は、質は上がったが、数は足りない、という状態に陥っています。今後の計画としては、イージスシステム搭載艦 ASEV の建造が進められており、
これは、陸上イージス計画の代替として導入されるもので、弾道ミサイル防衛を主目的とした大型艦です。ただし、ASEV がどの程度の数で配備されるのか、また既存の DDG をどのように保管するのかについては、現時点で確定した公開資料はありません。報道ベースでは、ASEV は2隻建造され、その他に、老朽化した混合型を置き換えるべく、令和7年度の予算として、イージス艦に関する調査研究、という項目が挙げられているので、既存のイージス艦更新に向けた動きがあるのは確かですが、運用開始までには時間がかかると見られています。つまり、DDG は2000年から現在までの間に、数は微減、能力は大幅向上、という変化を遂げました。しかし、周辺国の軍事力増強と任務の増大により、現状の8隻では十分とは言えず、今後の ASEV 導入でどこまで不足を補えるか、という点と、混合型の更新スケジュールが重要になってくるかと思います。2000年当時、海上自衛隊の DD 汎用護衛艦は、初雪型、朝霧型、村雨型が主力で、合計25隻が運用されていました。これらは対戦、対空、対艦のバランスを重視した艦で、冷戦期から続く海事の基本的な戦力構成を支えていました。しかし、初雪型は1980年代に建造された艦であり、2000年の時点で老朽化が進んでいました。現在の DD は、朝霧型7隻、村雨型9隻、高波型5隻、秋月型4隻、朝日型2隻などで構成され、合計は27隻となっています。数だけを見ると2000年と大きく変わっていませんが、DD についても艦の質は大きく向上しています。特に秋月型以降は、対空戦能力を強化した、防空駆逐艦、としての性格が強まり、領艦防護や艦隊防空の役割を担うようになりました。また、村雨型や高波型も近代化改修が進められ、センサーや電子戦装備の更新によって、現代の脅威になんとか対応できる能力を維持しています。しかし、DD の戦力は、質は向上したが、数はほぼ増えていない、という特徴があります。2000年から現在までの間に、初雪型が全艦退役し、その代替として新型 DD が建造されましたが、総数はほぼ横ばいのままです。これは、建造コストの上昇や乗員確保の難しさが影響していると考えられています。また、近年は DD の役割の一部を FFM が担う方針が示され、従来型 DD の増加は見込まれていません。今後の見通しとしては、既存の村雨型や高波型の延命、改修が進む一方で、新造 DD の建造については明言されていません。防衛省の中期防では、FFM を主力とする艦隊構成が示されており、DD はより高性能な艦に限定して、少数精鋭化する方向に進む可能性があります。任務量が増える中で、DD の横ばい状態は艦隊全体の負担増につながっており、今後は FFM 及び新型 FFM との役割分担が鍵となります。2000年当時、海上自衛隊の DE 小型護衛艦は、筑後型、石狩、夕張型、阿武隈型といった複数の艦級で構成され、合計12隻が運用されていました。DE はデストロイヤーエスコートと呼ばれ、その名の通り小型の護衛艦で、沿岸域での対戦警戒や監視を主な任務とする艦種であり、日本近海の防衛に特化した存在でした。小型で取り回しが良く、限定された海域での対戦戦に適していたため、冷戦期から2000年代初頭にかけては重要な役割を担っていました。しかし、その後の20年間で DE は大きく減少していきます。筑後型や夕張型は老朽化により順次退役し、石狩も2007年に除籍されました。代替艦が建造されなかったため、DE の総数は減り続け、2026年時点では阿武隈型6隻のみが残る状態となっています。2000年の12隻から半減したことになり、
これは海上自衛隊の監視構成の中でも最も顕著な変化の一つです。DE が減少した背景として重要なのは、沿岸防衛の重要性が低下したわけではないという点です。沿岸防衛は現在でも海上自衛隊の根幹任務であり、その必要性は変わっていません。変化したのは、その任務をどの艦種が担うべきかという艦隊編成思想です。まあその辺の話は後述のパートにとっておきましょう。2000年当時、海上自衛隊には FFM という艦種は存在していませんでした。護衛艦といえば、DD、DDG、DE といった従来型の艦種が中心であり、任務ごとに艦種を分ける、階層型の編成が基本でした。しかし、乗員不足の深刻化や建造コストの上昇、任務の多様化といった課題が重なり、従来の艦隊構成では将来の運用に限界が見え始めていました。こうした背景の中で登場したのが、最上型 FFM です。2022年に最初の艦が就役して以降、建造ペースは非常に速く、現時点で8隻が就役、4隻が偽装中です。これは、海上自衛隊の艦艇更新計画の中でも、近年最も急速に数を増やしている艦種であり、今後の主力として位置づけられています。FFM の登場は、海上自衛隊の艦隊構成に大きな影響を与え、従来、沿岸防衛は DE、広域警戒は DD、対戦線は特定の艦が担当するなど、任務ごとに艦種が分かれていました。しかし、FFM はこれらの任務をまとめて担えるため、艦隊全体の柔軟性が向上し、限られた人員と予算の中で効率的な運用が可能になります。特に、DE の退役が進む中で、沿岸警戒や対戦監視の一部を FFM が引き継ぐことは、海事にとって大きなメリットとなっています。今後の見通しとしては、FFM はさらに新型 FFM として大型化、武装面が強化され、最終的には数十隻規模の艦隊を形成すると見られています。防衛省の中期防では、FFM と新型 FFM を、新たな主力護衛艦、と位置づけており、従来の DD の一部を置き換える形で艦隊の中心的役割を担うことが想定されています。また、海外ではオーストラリア向けに新型 FFM が提案され採用されるなど、国際的にも注目される艦種となっています。ただし、FFM が万能艦であるとはいえ、従来の DD や DDG のような高い防空能力や持続戦闘能力を備えているわけではありません。あくまで、多用途、精進化、効率化を重視した艦であり、艦隊防空や大規模戦闘を担う艦種とは役割が異なります。そのため、FFM の増加がそのまま戦力の増強につながるわけではなく、艦隊全体のバランスをどう取るかが今後の課題となります。2000年当時、海上自衛隊の DDH ヘリ搭載護衛艦は、春名型2隻と白根型2隻の計4隻で構成されていました。これらは対戦ヘリコプターを複数搭載できる艦として、海事の対戦線能力を支える中核的存在でした。特に、冷戦期から続くソ連潜水艦への対抗を念頭に置いた設計であり、日本周辺海域の対戦監視に大きく貢献していました。その後、春名型は2009年と2011年に、白根型は2015年と2017年に退役し、現在の DDH は日向型2隻と出雲型2隻の計4隻となっています。DDH という艦種の数は2000年と変わっていませんが、能力は大きく進化しています。日向型は従来の DDH より大型化し、対戦線能力と指揮能力を強化した艦として就役しました。一方、出雲型はさらに大型で、海事史上最大の護衛艦として建造されました。ただし、DDH の数が4隻で固定されていることは、海事にとって課題でもあります。中国海軍が空母打撃群を複数運用し、ロシアも大型艦艇の活動を継続する中で、航空運用能力を持つ艦が4隻、固定翼機に限ると出雲型の2隻、
というのは決して多くありません。特に、F35B の運用が本格化すれば、出雲型の稼働率は高まり、整備や改修のためのドック入りが艦隊運用に影響を与える可能性があります。今後の見通しとしては、現時点で新たな DDH 建造計画が公表されているわけではありません。しかし、F35B の導入が進む中で、出雲型の後継艦や、強襲揚陸艦に近い形の艦艇の必要性が議論される可能性は高いでしょう。特に、アジア太平洋地域の安全保障環境が厳しさを増す中で、航空戦力を海上で展開できる能力はますます重要性を高めています。DDH についても2000年から現在までの間に、数は変わらず、能力は大幅に向上した艦種であり、中華型と出雲型の登場により、海事の対戦戦能力と航空運用能力は飛躍的に強化されましたが、同時に、限られた席数で多様な任務をこなさなければならないという新たな課題も抱えています。2000年当時、海上自衛隊の PG ミサイル艇は、1号型ミサイル艇3隻のみが運用されていました。これらは小型、高速で、沿岸域での対艦攻撃を主な任務とする艦であり、冷戦期の小型高速艇による飽和攻撃、構想を背景に建造された艦種でした。しかし、1号型は老朽化が進んでおり、2000年代に入ると順次退役が進みます。その後、2002から2004年にかけて新たに就役したのが、はやぶさ型ミサイル艇です。はやぶさ型は、1号型よりも高速化、ステルス性向上、電子戦能力の強化が図られ、沿岸防衛における即応戦力として高い評価を受けました。2004年以降は6隻体制が確立し、2026年時点でもこの6隻が現役として運用されています。PG ミサイル艇の特徴は、何よりもその高速性と小型性にあります。大型艦では対応しにくい沿岸の入り組んだ海域での機動が可能で、対艦ミサイルを用いた奇襲的な攻撃能力を持っています。特に日本のように島嶼が多く、狭い海峡が存在する地理環境では、PG は依然として有効な戦力です。しかし、PG には明確な限界もあります。小型艦であるため、好転時の行動能力や持続戦闘能力は限定的で、遠洋での任務には向いていません。また、搭載できるセンサーや武装にも制約があり、多層防空、広域監視には対応できません。そのため、PG はあくまで、沿岸防衛の専門艦、としての役割に限定されています。今後の見通しとしては、現時点で新型ミサイル艇の建造計画は公表されていません。はやぶさ型は2000年代前半に建造された艦であり、今後10から15年の間に更新時期を迎えると考えられますが、後継艦がどのような形になるかは不透明です。沿岸防衛の重要性は依然として高く、特に南西諸島周辺の情勢を考えると、小型高速艇の価値は決して低くありません。将来的に、より高いステルス性や無人化技術を取り入れた新型 PG が検討される可能性もありますが、現時点で確定した情報はなく、なんなら、海上自衛隊が精進化と多様とかを重視する方向にあることを踏まえると、ミサイル艇をそのまま置き換えるのではなく、FFM や哨戒艦に任務を統合する可能性が高いでしょう。2000年当時、海上自衛隊には、哨戒艦 OPV という艦種は存在していませんでした。平時の監視、識別任務は、DD や DE といった護衛艦が担っており、戦闘能力を持つ艦艇が低強度任務に投入される状況が続いていました。2020年代に入ると、日本周辺の情勢はさらに複雑化します。中国海警局の大型化、武装化、ロシア艦艇の活動継続、北朝鮮の不審船、漂流船問題など、平時の警戒監視だけでも膨大な艦艇稼働が必要になりました。これにより、戦闘艦である護衛艦を常時監視任務に割き続けることが艦隊全体の負担となり、なんなら、
非武装の補給艦や支援艦すら監視任務に投入せざるを得ないほど、海自のキャパは切迫していました。こうした状況を改善するために導入されるのが、新型哨戒艦桜型です。哨戒艦は、平時の警戒監視、識別、情報収集を主目的とした艦であり、戦闘能力は限定的ですが、長期対応性と精進化を重視した設計が特徴です。新型哨戒艦は、今のところ全4隻の建造が予定されており、現時点で2隻が進水、もう2隻も2026年の春までには進水予定です。哨戒艦が担うのは、あくまで軍事的な警戒監視任務であり、周辺海域の状況把握 ISR、不審な動きを示す艦艇、航空機の識別、平時のプレゼンス維持、必要に応じた海上警備行動への対応などです。哨戒艦の導入によって、DDG や DD といった戦闘艦は、本来の任務である対戦戦、対空戦、艦隊防衛に集中できるようになります。特に、慢性的な人員不足に悩む海上自衛隊にとって、精進化された哨戒艦が平時任務を肩代わりする効果は大きく、艦隊全体の効率化が期待されています。要は、航空自衛隊でいうところの、スクランブルにいちいち F35 を使ってられない、というのと一緒で、海事についても DD を張り付かせる余裕もないので、通常の監視任務は哨戒艦で対応しよう、ということです。今後の哨戒艦の見通しとしては、4隻以上の建造についての発表はなく、さらに増産されるかは不明ですが、シンガポールが本型に興味を示しているとの情報もあり、まとまった数のオファーがあれば、今後海事向けにも追加建造される可能性はあるでしょう。ただし、哨戒艦には防空能力はなく、限定的な戦闘能力にとどまるため、緊張が高まる局面では護衛艦の支援が不可欠です。よって、哨戒艦の増加がそのまま戦力増強につながるわけではありませんが、2020年代の海上自衛隊が直面する任務増大と人員不足に対応するための構造改革の鍵となる存在であることは間違いありません。4隻と言わず、もっと建造した方が全体効率化になりそうな気はしますね。さて、ここまで見てきたように、2000年から2026年までの海上自衛隊の艦艇推移を振り返ると、単純な増減だけでは語れない大きな構造変化が見えてきます。総数は53隻から59隻へと微増していますが、海上自衛隊の艦艇はこの20年で、数の増減ではなく、艦種構成の再編が進んだといえ、従来の階層型編成から、FFM と哨戒艦を活用した効率的な構造へと移行しつつあります。しかし、対中国、対ロシアを念頭に置くと、依然として課題は多く残っています。中国海軍は空母打撃群や大型駆逐艦を次々と収益させ、ロシアも潜水艦戦力を維持しています。これに対抗するには、広域防空、対戦線、情報収集など、複数の領域で高い能力が要求されますが、最上型が増えても埋まらないと言われるのは、こうした、質と量の両面での要求が急激に高まっているためです。海上自衛隊は、限られた人員と予算の中で効率的な艦隊運用を追求しながら、急速に変化する安全保障環境に対応しなければなりません。FFM や哨戒艦の導入はそのための重要な一歩ですが、今後も艦隊全体のバランスと能力向上が求められ続けることは間違いありません。簡単に言うと、人手不足の中、海事も頑張って多様とか、効率化しようとしているものの、中国の軍事力はその程度では対応できないほどに、増大し続けている、という一言に尽きるでしょう。いくら FFM を増やしても、その能力や任務には限界があり、結局は DDH や DDG、DD なども増やしていく必要がありますが、人員や予算的にそれはもう不可能。ということで、日本ができることは、高性能な DDH や DDG を保有し続けるのはもちろん、FFM や新型 FFM などの精進化及び、多用途性を持った艦艇を増やしつつ、インド太平洋の同盟国と防衛協定を強化する、
という選択肢しかないでしょう。あとは、注力するとしたら潜水艦でしょうね。通常動力型は源泉にはかなわない、という理屈もありますが、日本は静寂性には強みがあるので、最新の潜水艦をコンスタントに建造しつつ、海峡の要衝などに常に配置。有事の際の抑止力として、平時からその存在を匂わせることが必要でしょう。よろしければ、ハイプ、いいね、チャンネル登録、をしていただけると動画作成の励みになりますので、どうぞよろしくお願いします。